皆さんこんにちは。ジータの声を担当しています金本久子です。今回グランブルーファンタジーがアニメ化されるということで、どんなストーリーになっていくのか私自身もすごく楽しみにしております。それからグランとジータという、主人公が2人いるんですけれども、一体どういう話になるのか、どっちを主軸でいくのかななんて皆さんも気になっているとは思いますが、なんと今回ジータにはですね、アニメの応援隊長という素敵な役をいただきました。私もジータと一緒に、皆さんと盛り上げていきたいと思いますので、これからよろしくお願いしますね。ストーリーも気になるんですけれども、やっぱりアニメということで動くキャラクターたちを見れることが私も一番の楽しみじゃないかなと思っています。キャラクター数も多いですし、それから表情なんかもきっとアニメーションになることによって意外な一面が見れたりとか、新たな発見とか、普段こういうキャラじゃないのにこんな表情を見せてくれるみたいな、そんな新しい発見いっぱいあると思いますので、ぜひぜひ皆さん注目してくださいね。グランブルーファンタジージアニメーションは2017年の1月放送開始です。それまでですね、ジータの応援隊長としていろんな企画やっていこうかなと思っていますので、ツイッターだとか、それから詳しくは公式ホームページを見て、皆さんどんどん参加して一緒に盛り上げてください。よろしくお願いします。